各駅停車、大阪梅田行きです。淡路です。京都、嵐山、大阪メトロ堺筋線、天下茶屋方面はお乗り換えください。この電車は各駅停車、大阪梅田行きです。皆様、まもなく5号線に大阪梅田方面へ向かう電車が到着します。危険ですので、黄色い点字ブロックの内側にお下がりください。